の師匠でもあるという生活とか、そういろんな人生の師匠ですよね。だから世界で一番うまいってことです。そうだね、うんうん、だから宇宙で一番うまいってことですよ。うまいのその先へチリスということで、辻田の創業者、辻田です。マリオのカズです。よろしくお願いします。お願いします。で、ギャマちゃんどうした今日は。本日は、はい、あの撮影してたり、プライベートの時よく言う田中の小屋氏、はいはいはい、とおっしゃってるんですけど、はい、僕がちょっと勉強不足というか、うん、その人が誰かわかんないですよ。紹介をしてくれてないですよね。してないね。山ちゃんが会えるほどね、あのそんな軽い人じゃないから。そうなんですね。そうそうそう。音が軽いんですね。それそうだよ。あ、そうなんですね。レベルが違うから。そうなんですよ、ね。そう。足立区で田中商店ってラーメン屋さんやってるぐらいしか情報知らなくて。ああ、そうだよね。だ足立区で田中商店っていうラーメン屋さんを最初にやられて、もともと神奈川でやられてたんだけど、まあその前は本当は神奈川で金太郎っていうラーメン屋さんがやってた。で金太郎から田中商店に変えて移転して。で、カンナナで田中商店っていうのを始めました。で、俺はその頃に田中さんにお会いして、で、いろいろ一からラーメン屋さんのこといろいろ教わって、人生のことも含めいろんなことを勉強させていただいて、で、そんな中で田中さんのその田中商店が、移転っていうことになっちゃって、まあ立ち退きでね。それで、ちょっとカンナナから引っ込んだところに入って、田中商店をオープンされたね、再度改めて。だけどその時はやっぱカンナナって昔ラーメン戦争ってあって、やっぱり交通量もバンバンあるからね、すごいいい場所だったんだ。だけど奥に入ったから、これ田中さん終わったなみたいなね、もうあそこまでお客さん来ないだろうと思ったら、そのカンナナの店よりさらに来るようになっちゃって、そこが大爆発。味がいいっていう、味がいいからやっぱりみんなそれを求めてくるし、お店も広くなったからいろんな方さらにいっぱい食べれるようになられて、で田中商店ってもう本当に日本で一番って言われるような、まあ俺の中で数も日本で絶対一番だと思うんだけど、まあ豚骨ラーメン屋さんになられて、それでその後に実は田中そば店っていうのを出された。今それが25軒ぐらいあるんじゃないかな。すごい。田中商店っていうのは1店舗、田中商店は、ね、実はね、ダイバーシティに1軒ある。あ、今もうないのかな、田中そば店さんに変わってるか、はい、じゃあやっぱ1店舗だ。なるほど、うん、じゃあ田中そば店っていうのが20何店舗都内に。そう、24、5軒。あ、都内だけじゃない、仙台とかいろんなと、埼玉とかロードサイドって結構多いし。ということでそれを少し調べまして、おう、あのこちら、初代なんですけど、はい、オペラシティ、オペラシティの中に、田中そば店が1軒あるということで、そう、そこでちょっとお話聞いてもいいですか。あ、やっぱそれでここだったんだ。そうです、なるほどね、なるほどね、なるほどね。2人の師匠というか、その師匠でお聞きしたので、ちょっと、うん、あのそのお話も聞きたいですし、うん、その田中そば店20何店舗もあのやってるすごいお店なので、うん、そういう話も聞きたいなと思って、うん、なるほど。で、まあ田中の親父といえば、はい、なんだろう、どんな人から、実直で真面目でぶれない人だよね。そうですね、うん、厳しく愛にあふれた方だと自分は思います。そうそうだね、はい、本当に俺が初めて会ったのが20歳ぐらい、はい、20歳ぐらいで、まだラーメン屋さんやる前、うん、まだ田中商店が神奈川にある頃、田中さんのところ行って、俺ね今でも覚えてんだよ、俺が行くとねラーメン食わしてくれて、あんで「食べちゃん、ちょっと出かけようか」って言って、で田中さん着替えるでしょ、でバッて財布、そこら置いてある財布バッて、こんなにお札が入ってて、昔はそのカードじゃなくて現金で、みんな束でしたよね、束でバッと、みたいな。だから俺あれ見た時ね、あの俺あの修行先が女性経営者だった、で男の経営者って初めて見た、男の経営者ってかっこいいみたいな、え、分かりやすいみたいな、すげえみたいな。最後見ただけだよ、トビちゃん飲み行こうっつって、お、お願いしますみたいな感じ。ラーメンの師匠でもあるそういう生活とか、そう、いろんな人生の師匠ですよね。で自分が独立する時もいろいろ応援してくださったし、本当にいろんなこと教わって、人生もそうだしラーメンもそうだし、もういろんなことを教わってる。カズもだよね、はい、カズいくつぐらい初めてお会い、自分が初めてお会いしたのが29の時ですね、うん、あ、そんな後、カズ、はい、あれをやる時が最初にお会いした時は、そうなんだ。俺田中さんの実家まで連れてっていただいたことあるからね。でそれで止めさせていただいて、で田中さんってもともと青森の方で、お父様がマグロの漁師さん、ミンマヤってところで、ミンマヤのマグロって結構有名なのよ。でそのミンマヤ側の漁師さんの息子さんで、家もあの海の目の前で、
でね、お母さんがね、また料理が上手で、あの自分で野菜作られてて、その野菜を使って料理作ってくださって、まあ、イカとかうまいんですよ、ね、イカ、イカ、イカをね、今そのお父さんの漁師さんを、田中さんのお父さんか、弟さんが継がれてるんだけど、マグロの餌ってどうもイカなんだって。そのイカをたまに持ってきてくださって、でそれをこう作るんだけど、普通イカといえば、まあ、生姜醤油か、まあ、もしくはわさび醤油でしょ。青森の人はそれを、まあ、青森の人か分かんないけど、田中家ではそれを七味醤油で食べるのね。これがまたうまいんだよね。またうまいっすね。あれびっくりするね、うん、田中さんのお母さんの野菜と美味しいご飯とを一緒に食べさせていただいて、田中さんね、あのお母さんの料理の味覚を引き継いでると思います。お母さんの料理のレベルが高いから、そもそも味覚のレベルが高かったんだと思う。うん、そういう話を田中そば店でやりたかったんですけど、うん、近く駐車場でいろいろ話しちゃって、はい、移動しましょう。はい、はい、行きましょう。はい、田中そば店、まあ、あのお願いして、今閉店後なんだけど、ちょっとだけ時間もらってるから、時間的に閉店してますよ。ちゃんと断った。ちょっと食券早く買わないと、急いで。え、はい、ちなみにそのなんか夏限定の冷やかけ中華そばっていうのは何ですか、うん、これ夏限定で、もう田中ラジがずっと毎年やってるあの冷やし、これでも驚くほどうまいっすよね。これ食べた方がいい。でこれは冷やし中華だったら別なんですか。いや全然違う、全然違う。冷やし中華と冷やしラーメン違うから、これも一応行ってみる、見たい。夏だね、これね、うまいんすよね。これうまいよ。あとでお金はちょうだい。あ、なんとか、うん、なんとか、なんとか950円、なんとか。先輩、あの親父の性格がよく出てる地方ですね。こんな綺麗なラーメン屋の厨房なかなかないから。だって今週オープンしましたじゃないですよね。違うよ、もうここだってオープンして1年以上経ちますもんね。信じらんねえ綺麗さ。1年以上経ってこんな綺麗な厨房なかなかないよ、ラーメン屋さん。ね、お二人がよく言ってその綺麗に保つというか、お二人のお店もすごい綺麗じゃないですか。いやいや、ちょっと次元が違う綺麗さ。ここで田中の親父から教えなんですか。教え、だって田中の親父はあのステンレスにボコってへっこんでるのが嫌いだから。そう、冷蔵庫見て、冷蔵庫は普通ボコってぶつけた跡とかが必ずあるんだよ。普通は田中の親父はボコってぶつけたら昔はめちゃめちゃ怒られたから、俺たち怒られた、ね、寸胴の取っ手とかがちょっとでも当たるとすげえ怒られる。あと性格、やっぱ職人さんなのよ。あとこの辺とかの手垢ないの、ね、異常、異常、ね、異常。これだってその都度拭いてないとこんな綺麗にならないよ。これ保てないよ、これ。こんなことにならないっすよね。すごいな。だってここら辺だって超綺麗だ。地方一つないよ。だってこれ閉店後、すげえ綺麗、ほぼ閉店後っすよね。ああ、これ異常な綺麗さっすよ。アルコールで。そうだよね。やってんすか、毎日。毎日、毎日。じゃないとこうなんないっすね。すげえ。やっぱたくさんの教えですか。そうです。たくさんっていうのはあの田中の親父の一番弟子ではないんだけど、一番弟子になるのかな、もう今や。いや、まあでも元々は昔は一番だったかどうか覚えてないけど、まあ、とにかくもうずっとたくさん一番で、で大学行かれて。あ、そうだ、アルバイト、アルバイト。そうですよね。そう、アルバイトの頃からずっとやってた。へえ。今その方はどうの立ち位置。その方は今この田中そば店の、あの社長じゃないかな。アルバイトから。そう、アルバイトから。すごいっすね。そうで、これがねまたうまいんですよ、東海。これバリオのあれにちょっとシャントン、あ、シャントン。これバリオの東海に似てるんだけど、これ香る、これね、香る唐辛子。これをねラーメンと一緒で食べるんですよ、味変で。わ、来ましたよ。お待たせしました、中華そばでございます。はい、ありがとうございます。うまっ。自分もいただきます。この感じ懐かしいな。あー、うまい。まず、本当に忖度はしてないですか。忖度してない。これ何ラーメンですか。マネージャー、はい、すみません。塩ベースの豚骨のラーメン、はい、濁らさないように。なるほど、白濁させない豚骨ラーメン、はい、火加減と。なるほど、ヒントで調節しながら。なるほど、だそうです。味はこれだけですよ、選べなかったですよね。うん、これ1本あれば。あと、こってりできます。ああ、なるほど、うん、こってり好きな方は、うん、これこってりも
美味しいんですよ。美味しいよね。別皿で後から。はい。あ、できるんですか。え、いただきますと。いただいてもいいですか。せっかくなんで。で先輩やっぱこのネギのこの香りが、うん、いいよね。このネギはね、切りたてだよ、ね。切りたてじゃなきゃね。この香り出ないですよね。そして、来た。そして田中そば店の名物といえば何といってもこのチャーシューです。はい。このバラチャーシュー。これがうまいんですよ。うん。うまい。ちなみに田中商店とは全く別物のトライとかですか？田中そば店。全く別だね、うん。全く別で成功なさってるんですか？田中。もちろん。で田中そば店今もう24、5軒あるよ。なんかずっと田中の親父って言ってるとなんか堅物の方なのかな、その、と思ったけど。はい、堅物の方です。堅物の方なんですね。はい。はい、昔ながらの人なんですね。そうです。でもね、ラーメンって作る人の性格が出るものなんよ。本当に角が立ってる人が作れば角が立ったラーメンができるし、優しい人が作れば優しいラーメンができるっていうもんだと俺も思ってる。それ田中さんにも俺昔言われたし。だからやっぱり優しくてこの力強い味が出てるっていうのは本当これまさに田中の親父の性格を表してるラーメンだよ。お、いくね。2杯くらいかな。あらららら。もちろん辛いんですか。辛いんだけど、そこまで辛いっていうかどっちかっていうと香りなんだよね。おいしい。じゃあお二人完食ということで、はい、あのそれ2杯目でってほしいですけど、うん、冷やしラーメン、うん、が作っていただいてるので、でこの冷やしラーメンってあのね、油を使ってないね。あ、冷やしちゃうとあれなんですか。動物系の油って固まっちゃうでしょ。だから油を使わないラーメンだ。どうしてもパサパサしちゃうじゃないですか。そう思うでしょ。だけどそれがそうならない。お、来た来たよ。わあ、お待たせしました。はい、ありがとうございます。うお、お待たせしました。これ久しぶり、はい、久しぶりっていうかさ、これ気づく？さっきとネギの切り方が違う。本当ですか。え、これネギのカット変えてますよね。薄めにスライスして水でさらして辛みを抜いてから、すげえ。それはなぜですか。辛みをやっぱりあの冷たいので、はい、あの際立っちゃう。もともとそうでした。そうです。俺昔は気づかなかった。懐かしい。見た目普通のラーメンじゃないですか。見た目ラーメンでいいでしょ。めっちゃただのあったかいラーメンじゃ、うん、うまっ。うまいっすね。うまっ。うまっ。ネギの感じが違うだけで全然違うわ。この感じもネギのこの切り方と水にさらしてるのが。え、麺とかも違うんですか。ん、麺とかも違うんですか。麺は一緒だと思う。麺は一緒です。一緒ですよね。うまいよ。これ多分日本一うまい冷やしラーメンですよね。うん、これ以上はないと思う、ね、だってこんな透明だからさ、うまいな感じ。ちょっと山ちゃんにも。あ、すいません、いただきます。はい、うん、山ちゃん言ってよ。リアル冷やしトーク初めてなんだけど、はい、気になるでしょ。うん、ちょっと気になります。山ちゃんどう。うまい。同じ麺ですか。同じ麺。もちもちですね。うまいでしょ。超うまい。全然違う。茹で時間変えてこう水で締め、うん、確かにネギが全然辛くない。あ、どうか冷やしの方が合う。へ、うん、うまっ。うん、うん、はい。これはマジで夏いいっすね。いいでしょ。山ちゃんちょっとトーカー入れてみて。あ、ほんとだ。すげえな。やっぱ親父天才っすね。親父天才だな、うん、で今聞いてますけど、このライトって言ったとやってるやつも、そう、田中の親父からも教えたんです。そう、そうだよ。全てはここなんですね。うん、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 ちなみに、お二人は田中の親父からご教えで、うん、一番こう心に残ったというか、こう感銘を受けた言葉というか、お知らなかった。厨房とかお店で転泊することって昔よくあって。あったね。で、ただし床に段ボール敷いて、うん、まあ寝るんですけど、うん、その時にやっぱ硬くてちょっと下の方って寒いんですけど、
その時に転泊していることに幸せを感じろって、こんな体験をできるっていうことは、うん、自分が生きてる証だからって、うん、お前が本当に一生懸命やってたら、うん、神様は絶対にどっかで見てるから、うん、それを信じろって。で、一生懸命やってても結果が出なかったら、それはお前一生懸命やってねえんだって。確かに、うん、どうでした、神様見てくれてました、どうなんすかね、見ていただいてるといいんですけどでもそれよく言われたね、うん、俺ね、田中の親父にね教えていただいた言葉でね一番心に響いてるのはね、29の後は11っていう流せます29の後は11っていう言葉をやっぱ言われて、そうなんだなっていう、やっぱりどういうことですか、あのカジノのルーレット、あールーレットで29っていう数字に入った後は11に張れっていう言葉をやっぱり俺は大切に。それは合法のとこですよ、ね、もちろんもちろんもちろん。なのでカズさんは、うん、神様見てるとか、うん、ちゃんとお店のこと思ってるけど、うんうん、鈴木さんは掛け事、いや、かけこと、田中の親父はやっぱあの一貫してるからね、一貫してる、一貫してるから、カズに言うことも俺に言うことも同じでしょ。ああ、なるほ ど, るほど。でカズが全部言った後は俺は言う言葉がない。あ、じゃあ鈴木さんも同じことは言われてるんですか。もちろんもちろん、そうそう。じゃあ鈴木さんも転泊とかしてたんですか。もちろん床に段ボール引いて寝てましたよ。え、ちなみにそのなんで転泊するの。仕込みがもう間に合わないから。ああ、なるほど。そう、うん、終電もねえし、そう、まあそもそも帰ってでまた来ること自体が時間の無駄、時間の無駄、その時間あったらその時間は睡眠時間に当てたい、あ、帰って移動時間、そう、温水でホースでシャワー浴びて、そうで、すっきりしたらぐっすり寝る、そう。でももう昔の話だよ、まあ、まあそうです、今もう20年前ぐらいの話。じゃあいつかというか近々、田中商店に、うん、あ、田中商店行ったけど山ちゃん行ってないもんね。行ってないですよ。行きたい、行きたいです。どこでしたっけ。足立区の一つ屋っていうところ。遠いっすね。遠いよ。行きたいっていうのは別に YouTube じゃないでしょ、うん、山ちゃんが自分で勝手に行くっていうだけでしょ。いや、YouTube です。あ、YouTube なの。もちろん YouTube です。やったよ。もう一回行きましょう。田中商店の裏メニューとか、うん、注文の呪文とかいろいろやった。いや、まだ来れるところあると思います。あ、そう。はい、なのでぜひ。あ、でもうまいっすよね。うまいんだよ。そう、うまいんだよ。なんか夜うまいの営業時間が4時から、4時かな、違う、朝、夜6時から朝4時まで。そんな時間やってる。そう、でも夜しかやってないから、か昼間はやってない。ランチはやってないんですか。やってない。おだから12時、てっぺん越えて、あ、なんかちょっとっていうと、あ、田中商店さん行きたいな、車で行っちゃおうかみたいな。そう、まあ、そう。だけどね、ここの田中そば店の本店、はい、本店は実はその田中商店から歩いて1分ぐらいのところにある。え、すごいですね。そうで、俺ね、そこのオープンね、田中さんにあの勉強でいろいろ手伝わせてもらったけどね、もう懐かしいね。あ、うん、あのね、テーブルが2つかな、3つあって、あとカウンターのお店なんだけど、5席ぐらい、カウンター、そうね、そうですよね、お店でね、ずっと田中さん味作ってさ、ずっとやられてた。それはその1分に行ける場所にあるから、こう行き来できるからっていう理由、うん、そうだから田中さんもあっち行ってこっち行ってってこう見れるでしょ。昔は餃子と唐揚げのお店ありましたよね。あ、そう餃子とか、じゃあそこで売ってたんじゃなかったっけ。そうでしたっけ。あ、じゃあもともと田中さんそこでなんかね、唐揚げ弁当とか餃子弁当とか餃子定食とかのお店を、自分よく買いに来ました。やったんだよね。はい。で、それをやめて、あ、やめて田中そば店でしたっけ。田中そば店にしたような気がする。全然変わりましたね。ちょっと違ったらごめんなさい。でもそんな記憶があります。だから田中さんに怒られるから違うよお前って言われそうだから。そうっすね。違ったらすいません。まあ、じゃあお二人の原点というか師匠はやっぱ、そうそう、俺らの師匠はもう田中さんだから。よくなんかやっぱりね、よくね、お前には愛がないってよく俺はね、今でも言われるから。今でもなんですね。今でも言われる。愛が足りないって、愛がないって。でもね、すごいいい方よ、本当に。なんかと、ラジオを見ると、そうですね、すごいこだわりの。そうでしょ、はい、豚骨で、俺は日本で一番おいしいのは田中商店だと思う。だから世界で一番うまいってことです。そうだね、そうか、うん、だから宇宙で一番うまいってことですよ。銀河で、銀河で一番うまいってことですよ。じゃあ宇宙一、銀河一おいしいラーメン、足立区で食べれる。食べれるで、この田中そば店も足立区でも食べれるし、足立区でも食べれるし、今24、5軒あるから、いろんなところで食べれる。結構ロードサイドにあったりしますね。ロードサイド多いね。そうっすよね、うん、冷やしラーメンも限定が田中そば店さんのみ、うん、田中商店さんはやってない。やってない。何月から何月多分決まってるはず。5月ぐらいまで
らいから10月末、はい、でこちらのマネージャーの清水です。清水さんです。はい、優しい方の清水さん。そうそうですね。あの清水さん、ちょっと最後に1個だけ伺いたいんですけど、はい、このあの冷やしラーメンのこだわりっていうのはどの部分なんですか？煮干しを数種類と、はい、鰹節、各種調味料を仕上げてます、はい。で、丼と下のお皿も冷凍庫で冷やして、はい、なるほど、すっげー、ここすっげー、そこまでやるんですか？はい、すっげー。これ、もうやった当初からいや、そういうやり方だったんですか？そうです、はい。いやいや、昔はそこまで気使ってるとは気づかないで普通にうまいと思って食ってたけど、実はそういう見えないところに売れないわけがない。売れないわけがないね、そこまでやったら。チャーシューは何で買ったの？チャーシューは、温めて。あ、チャーシューだけ温めてなんですか？そのまま入れてしまうと、はい、油で固まってしまう。はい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 、なるほど。じゃあチャーシューだけ温めて、あとは冷たくて。冷たくて、はい、あったかい冷たいみたいな、はい、チャーシューの違いが分かるようになりました。なぜ固くならないんですか？ああ、そう、お二人に気づいてほしかったんですけどね、うん、聞かないな、プロなのに。いやいや、違う違う、そんなの当たり前のことは分かってるかなと。温めてるってことも分かってました。当たり前じゃん、そんな。そうなんですか？ちょっと分かってなかったけど。ではありがとうございました。今日は閉店。ふざけんじゃねえよ。あの自分の家すぐそばですね、食べに行きます。あ、でも本当美味しかったです。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。